どこ行くんですか？姉ちゃんの学校、兄ちゃんの学校。兄ちゃんの学校行かないな。姉ちゃんの学校行って授業参観見に行きます。こんにちは。こんにちは。今日どこ行くの？学校。誰の？知らない。姉ちゃんの学校の授業参観に行きます。はい。で、かんちゃん預けてきたかったんですけど、ちょっと預ける人がいないので一緒に行きます。だけど、お姉ちゃん勉強してるから大きい声でお話ししちゃダメだよ。それはなかった。で、みなかんよ。じゃあちょっとまず行く前にお姉さんかるよ。はい、36度5分。ママも36度5分。はい、熱ないので大丈夫です。はい、今の時期だからね、ちゃんと測っていかないといけないんで。じゃあレッツゴー。早く来たよ。行ってきます。なんかね、月見えてた。月見、うん、今日雨降っとるで月が見えんと思うけど。やった。あのね、うさぎの月見えた。うさぎの月、なおさら見えんかもしれんな。今日ね、テレビでね、うさぎのね、月見た。面白いよ。めっちゃ面白かった。そう。かんちゃん、ん、今日ねえねえ何の授業をしてると思う？え、なんか入ったら教えてあげる。なんか入ったら教えてくれる。パパ知ってるから教えてあげようか。やや。今日ね、お姉ちゃんおみかん作ってるよ。あ、それは知っとるよ。おみかん。なんか違う、おみかん。みかん、うん、最近お姉ちゃんみかん持ってってるでしょ、学校に。うん、それは知っとる。それ見て作っとるんやって。それは知っとるよ。こねこねしてから、うん、みかんを黄色くしてから、うん、こうやってやるんだ。かんちゃん、雨降ってきたよ。大丈夫。かんちゃん、中学校行ったら静かにしとらなあかんねよ。そんなにテンション高く多分しべっとったらあかんねよ。部屋から出ててくださいって言われるよ。お姉ちゃんを見つけても姉ちゃんやって言ったらあかんねよ。分かっとる。分かっとる。分かっとる。ここ見えてきたよ。え、どこ？こっち。全然見えてきたよ。ほらそこ。ほらそこ。もうちょっとで来てます。見えなかった。ここまで行ったら見えるんだよ。これ一つから見えた。ここは簡単とこうかな。ねえ、ねえちゃん楽しんでるか見に行こう。ねえ、ねえちゃん楽しんでるかな。楽しんでるかな。授業と授業の間で中入ってかんよ。もうちょっと待ってな。早いでな。中入ってかないのね。まだまだ。ほら、前の人も車で待機してるよ。ちょっと時間早く過ぎたね。え、じゃあシートベルト外して。あ、シートベルト外してていい。外かんちゃん、姉ちゃんの授業参観どうでした？かっこいい。かっこいい？でもね、恐竜よりね、うん、恐竜はかっこいい。そうか。姉ちゃん何作っとった？ね、粘土で恐竜。そう、粘土で恐竜作った。
とかな、粘土でね、ミカ作った気がするけど。緑のね、みかん作っとった。緑のみかんか、そうやな、オレンジに塗るところやったな今日ね。かんちゃん、姉ちゃんの友達たちにかわいいって言われとった。でもあの普段よりか比較的静かにお姉ちゃんの授業を見ることができました。じゃあ帰りますよ。はい。何？お帰りなさい。はい、乗れた。え、友達から何か言われた？なんかあやさんたちがさ、来る前にさ、なんかわーって女の子たちがみんな出てきてさ。え、誰んとこの、誰この可愛い子。あやさんところの妹さんよって。えー、そうなのとか言って、カモさんまんざらじゃないかもしれたけど。なんか美術の先生もさんざん褒められとって。なんで？あの可愛い、可愛 いなって。やばいやばいってこれ、一生出れへん。見てて、やばいってやばいって。長る長くなる。だからみんな帰るタイミング一緒やでって。気持ち悪い。もう入らせてもらえへんもん。カモさんがね、ねえねえ何やっとったのって言ったら、恐竜作っとったって。恐竜じゃねえよ。おとなしかったやろ。うん。だって小学校の時、授業参観の時さ、あーやーあーやーとか言ってさ、あやがねーねーって言いなさいってするからさ、変わってさ。でもそれでもさ、ねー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 って言うことでさ、いまだにハヤの授業中に乱入してくるね、あの子。うん。ハヤの隣行って、ぼーっと行って。こういって、小学校はね、隣までね、親行っていいってことになってるからいいんだけど、中学校って何？みんな、あ、教室入っていいんだよ。入ってよかったの？うん。なんかさ、入るのもどうかなと思ってさ、廊下側にとったらさ、カムさん的にはさ、背丈が足らんかったらしくて、ダックしろって。で、渡り廊下行く教室だったからさ、あの、ダックしないと靴下濡れるじゃん。靴下、ダックして行って。で、隣の部屋があれ美術室なの？どっちも美術室。奥の方にさ、あやさんの絵が飾ってあったりさ、おおとか言ってさ、今日さ、あの、オレンジと似たもの作りすぎてさ、みんなにどっちが本物か浮かなんて言われて。あんなにそんなにうまく塗れたってこと？そうそう、色はめっちゃ違う。でもあの授業参観に行く親さんほとんどいないじゃん。え、いやだってあれはもう1単語で分かれてるんですよ。ゆうき、違う、同じ町の人。でもあの1単語は結構来とって、中学校の授業参観はこんなんなんかって思ってさ、ちょっと思ってました。かんちゃんお喜びですよ。でしょうね、広い走り出さんかが。明日は美容液に行ってほしい。予報見て、今日だってもう今からガッツッと下がるでさ、気温が。雨さえ降れば絶対雪になるよ。だって言っとったもん、女の子で大雪警報になったらって。何なったらどうすんの？なったらあの確認して休み、それに合わせて行動してくださいって。その辺も知らねえよって。いやいやって言う、みんな飲んだもん。え、うちママに行けって言われるんだけど。え、マジそれなって言って。この撮影の時にはもう今年も1ヶ月終わりました。どうですか、感覚的に？ない少ないね、短い。あっという間に過ぎてきました。お正月、あー、今年初めだ、やったー、今年玉だーって喜んでたあなたたち。え、来たなくない？え、わかる、これ、この雪。何これ？ほら、すごいよ。雪じゃない。いや、雪なのかな、痛えな。今日どうやった？学校楽しかった。おもちゃみたい。うん、おもちゃ。